さん、小坂井です。今日はあの花束を客席からいただきました。どなたですか？あなただったんですか。ガーベラの花束、嬉しいですね。ガーベラの花言葉は、さっき調べましたら分かりませんでした。かすみ草、声がちょっと前だんだん良くなってましてね、今日初めてお医者さんに行って自分の声帯をねカメラで見せてもらったんですよ。まあかわいそう、こんなちっちゃいんですよ。こんなちっちゃいとこからいろんな近藤正美とかやってたのかと思ってね、声帯に申し訳なくてね、本当に悪かったなんて感じ。だんだん戻ってきましたね。やっぱりね、でもあのポリープはね切んなきゃいけないみたいな、嫌ですね。メスを入れるんですね。あ、恐ろしい。普通にもうディープスロートの世界です、ほとんどね。ここにガーッて入れられるという。ディープスロート知らないですか？あ、もう古いで話をしてしまいましたけど、でもこのお花を今日は持ってですね、僕は楽しく真ん中だけ生きた花で、両方はドライフラワーでお送りしますからね。ここにじゃあ綺麗な花だけ置いて、いやーしかしですね、ハガキがもう増えまして増えまして、いろんな反響のハガキが来ております。まずこちら、倉敷市の清水澄子さん、綺麗な名前ですね。倉敷の清水さん、いいですね。旅の宿という感じでございますか。前略、いつも楽しくいただきます、見ています。実は小坂井さんにお礼を言いたくてハガキを出しました。私にはもうすぐ3歳になる息子がいるのですが、なかなか言葉を覚えなくて困っています。でもいただきますを見るようになって、食事の前には必ずいただきますと言うようになりました。よかったですね、本当にありがとうございます。でもごちそうさまが言えないので、できれば番組の最後にごちそうさまと言うようにしてくださればいいのですが、そこまで甘えちゃいけませんよ。ごちそうさまはお母さんがちゃんと言うんです。しつけでね、いただきますしか言いません。うちの番組は終わった時もいただきましたしか言いませんからね。はい、ね、さあ今日遅いですね、ちょっと伝達がね。秋田県の匿名希望さん、29歳。小坂井さん、おばさま方、毎回楽しく拝見させていただいております。さて、小坂井さんが毎回何回となく使われる「へい」、伝わってませんね。平常心ですが、子育てに悪戦苦闘の私も早速使わせていただいております。とかく冷静さを失ってつい怒鳴ってしまいがちな私ですが、これを使い始めてから一呼吸間を置いて平常心を持って子供たちを叱れるようになりました、ということでございましてね。平常心、皆さんが何気なく言ってる常心がですね、こういう全国でお子さんのしつけにまで役に立っているわけです。それを気をつけて考えれば、もう一回言ったら声が違うと思いますね。へい、常心、ありがとうございます。お子さんが今常心常心言っておられますね。さあ、こちら神戸の東徳子さん、平常心、毎日楽しく見ています。最近は2歳の娘が私にヘイと声掛け声をかけます。その後すぐに上心と大きな声で答えないと怒るんですよ。だから私も娘もいつも平常心です。割と単純な方ですね、はい、言えばいいってもんじゃございませんね。とにかく今日もですね、ヘイ上心でいきたいと思いますので、ね、さあおばあさんをご紹介しなければいけません。おはがきもたくさんありがとうございました。どんなコーナーでもいいですから、おはがきくださいませ。プレゼントなんか特にお待ちしております。プレゼントくださいって言うと全然来ないですね、でもおはがきしか。さあ、それではおばあさまをご紹介します。おばあさまをご紹介する前によろしくどうぞ。ヘイ上心。最初のおばさまはですね、本当に平常心がなければ呼べない方でございます。さあ、この中島みゆきさんの悪女に乗って登場するのはこの方です、どうぞ。この部屋へ、もう青谷さん、昨日はなんか沖縄行ってらしたそうです。あのね、青谷さんにもねすごいんですよ、ファンレターが来てまして、お座りになりますか。はいはい、まずこちら、こちらね、どちらか、田中直人君、神奈川県の方、はあ、学校がありますので毎回とはいきませんが、時々楽しく拝見させております。この間、青谷のり子先生が出演していらっしゃいましたが、その時、青谷さんがポツッとお国言葉を使ったのを聞いて、私は胸がジーンとなる思いでした。そう、はあ、私も青谷さんと同郷の青森県人です。普段は都会人に紛れて都会人のような面で歩いている私も、やはりふるさとの言葉を聞くにつけ、懐かしさで目頭が熱くなるものでございます。ね、お国言葉でね、そうですか、またお国言葉で喋っていただきたいということで、はい、それからあのもし意味がわからないんだったら私が通訳までしてあげましょうという、はいはいはい、こちら笠井さんという方、写真私が通訳しますという方まで現れている始末でございます。大変ですね。そうですか。もうとにかく今日もあの何の心置きなく津軽弁をお使いになっていただいて、はいね、その都度僕たちも勉強して出るでしょ、多分、ね、出るでしょ。そうですか、はい、よろしくお願いします。これはこれ、はい、これはね、これです。ポスター。ポスターは分かるんですが、ちょっと貼ってちょうだい、そこらへん。え、どう貼る、貼ってちょうだい、それね。ああ、貼ってちょうだい。大丈夫、ライオンちゃん見えますか。この番組貼る番組じゃないんですけど、じゃあここらへんがいいかな。どこでもいいか。どこでもいいの。はい、はい、貼りますから。できれば目立つところへ。ここ目立ちますか。あ、そう、はい、これはコーヒデオさんと、そう、ジョイントです。ジョイントコンサート、はい、サンシャインで。いや、この写真は何年前ですか。何言ってんの。あ、すいません。はい、
どういう構成で終わりなんですか。あの2人で歌うの。2人でどのくらい時間として。そうですね、時間としてはあまり飽きてくるからね、うん、お互いに。あ、お客様も飽きるし、自分も飽きるし。1時間半、いや1時間50分。1時間50分、はい、たっぷりシャンソンですか。そうです、シャンソンを。そうです。あ、なるほど、はい。ぜひ皆さんサンシャイン劇場の方でございますね、はい。先生自らポスターを持ってきてくださいましたんで、はい、あんなきゃしょうがありませんでした、すいませんすいません。ということで、だからポリープが出るの。あ、だからポリープが出る、うん、そういう減らずに顔の真ん中にもポリープがあるもんですから、すみません。はい、あっそうって納得しないでください。そうですか。さあ、それではおばさん B をご紹介します。このブルーシャドウに乗って登場、初登場でございます、このおばさま、雪村いずみさん。ね、お元気でした。はい、おかげさまで元気です。元気だからね、いいんですよね。あのお会いになったことは前にあるんですか。ないね。なんか生まれる前から。私が生まれる前から、うん、そうよ。そんなに。そうですか。そうです。そういうことで、一番尊敬してるお姉様です。お姉様、はい。あ、そうですね、お姉様です。おばちゃん、おばちゃんっていうのよ。おばちゃんと言ってますよ。おばさんって言ってるんですけどこの間おばちゃんと言ったでしょ。すいません。というわけで今日は二人合わせてなんと124歳、すごいですよ。ジャスト30歳 の、あの年齢の差がございます。さあ、簡単な計算をしてみましょうね。あわやさんを X とします。そうすると30歳の差がありますから、 X プラス X マイナス30、雪村さんが X マイナス30イコール124歳。さあ、 2X イコール154。そうすると X イコールランララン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 というふうに、年齢が出ますので、ご家庭で勝手に計算をしていただきたいと思います。なんかお気に障りましたですか。いいえ、これだけ喋ればポリープできるわよね。そうできるのよ。全く恐ろしい状況になってますね。歌手同士の連帯、私だけポツンと一人残っているポリープ和樹くんです。さあ、それでは行きましょう。今日はこのお二人のおばさんのご意見を全員で、せーの、いただきます。はい、ポリープ和樹くんですよ。今日はですね、居残り青年たのはケンジくんでございます。よろしくお願いします。ケンジくんね、はい、今お茶の方やっていただきます、はい。雪村さんもポリープなさったんですね、はい、なさいました。どうでした、その時は。声が全然出なくなりまして。あなたなんかまだ出てるじゃない。本当に出なくなっちゃうのよ。もうはぁってなっちゃう。うん、もう本当に出なくなっちゃうの。それでもう3回ぐらいトラブルあったけども、1回は手術したの。ああ、うん、1回は手術した、うん。今も綺麗な整体をなさってる。今あんまり綺麗じゃないけれども、ああ、風邪ひいてるから。ああ、そうですか、うん。でもあなたのよりはマシじゃないかしら。なるほど。やっぱりね、やっぱり職業でございますからね、応対になる。私なんかはまだ動けばいいんですが、応対になる方はね、もうこれは本当に悲劇よ。死活問題だもん。そうですね、うん。あなたこんな声でも仕事できるもんね。はあ、一応させていただきたい。嬉しそうに。ということでですね、本当皆さん体には注意してください。ここにあのまた青谷先生にですね、はい、またファンレターが来たの。多いですよ、ファンレターが、ね。横浜市の菊池貞子さん。小坂さん、毎日楽しく見ております。この番組に青谷のり子さんが出てくださるとは思ってもいませんでした。ちょっと近寄りがたい感じがあったものですから。そうですね、でもこの番組で青谷さんが大好きになりました。気さくな話もしてくれますし、この前気さくすぎた話も出ましたですね。ねえ、ちょっとね、巾着でですね。そう、何やったこと言ったの。塩沢時さんですね。青森弁も飛び出しし、とても楽しみです。これからも出てください。ところで、いつかラジオで青谷さんのデビュー当時の歌を聞いたことがありますが、それはそれは澄み切った美しい声でびっくりしました。その歌を聞いて、きっと若い頃は今の松坂慶子さん以上の美人だったことでしょうと想像してしまいました。どうぞ昔の写真を引き伸ばして番組で見せていてくださいませんか。お願いします、ということでございますね。とっても綺麗だったんでしょうね。ちょっとね、それは少しオーバーよ。そうですか。いや、オーバーだとは思います、僕も、ね、そう思うでしょ。でも松坂、まあいろいろ先生は先生なりの美しさがあるわけでございますね。先生のね、お若い頃の写真早速用意させていただきましたよ。はい、皆さんも心の準備をしてください。いいですか。ヘイ上司に行ってからいきましょう。ヘイ上司、これです。どれ、お分かりですか。これご自分ですよ。そう、似ても似つかないみたいな。やっぱり面影がありますよね。これでも今のファッションじゃない。これ今ちょうど今ね。だからあの回るのね、ナウイのよ、お姉様はやっぱり昔からね。こちら、こちらなんかもね、お綺麗でらっしゃいますね。なんかあのモガの
走りじゃないですか。そう、ね、モボモガの走り、モボモガ、ね、ご存じないでしょ、モボモガって言っても今またでも言葉が復活してますね。あら、そうですか。モダンボーイ、モダン、モダンが、そうですか。そんならこれおいくつぐらいですか。どれ、これ、これどれってこれですか。これはですね、これはいつだか、いつだか分かんない。これはとにかく30代かな。30代、うん、こちらは20代ですか。いや、もっとその頃でしょ。30代前後、あのね、戦後じゃないかな、それ。だから戦後になるとね、40代、40代、はい、40代、はい、綺麗ですね。やっぱりいくら綺麗でも40代までということでしょうか。またそういうこと言う。すいません、そんなこと言ったらね、はい、失礼なのよ。失礼です、それは分かって、分かってんですよ、はい。はい、そうですね。ということでございまして、怒られてしまいました。雪村さんのもお若い頃にございます。まずこちらから見ていただきましょう。これ、ほら、老けてる。今のがなんか今のが若いと思う人。ああね、髪型が、髪型がね、可愛かったな、とっても。で、こちら側の、ね、元祖三人娘のね、ほら、これは可愛い。そうですね、本当にあのこの頃がこの三人娘が最初でしょう。あのそれから三人娘、三人娘って言いますけど、そう、三人娘の元祖だったの、ね、あの今あのお亡くなりになりましたけど、エリチエミさん、それから雪松が美空ひばりさんと、ね、これはおいくつぐらいの時ですか。それはね、ちょうど二十歳かな。二十歳、うん、若い頃が二人ともあったわけでございますね。はい、これはあの記念でございますんでですね、先生もお持ち帰りくださいませ。うちにございますか。でもあのないです。また大きいのもまたね、いいもんでございます。どうもありがとう、頂戴します。はい、ということで、お二人はこんなに今も美しいんですが、昔からお綺麗だったわけですね。それでどういう男性が好きなのか、ちょっとお話を聞いてみたいと思います。ちょっと健二君、パネルを持ってきてください。はい、はい、こちらございます。まずですね、あの阿部先生、これどなたかご存知ですか。お名前どれ。この方知らない。知らない。この方知らない。これはそれは何だっけ。森尾ちゃん、風間森尾さん。ああ、風間さん。こちらは、はこちらは、いりませんよ。こんなので知ってる方います。いない。小西木ぐらい。先生、はい、先生、 あれはあの見たことがあります。見たことあるんですね。今お茶入れてもらった人です。そうです。失礼いたしました。雪村さんはこの中でほとんどご存知でしょう。はい、ね、ほとんど誰も知らない。知らないですか。知らない、ね、もちろん森尾ちゃん知ってる。で、だ、私がこの中で好きな好きな人の人を選べばいい。選んでください。お茶入れてくれた人よ、ケンジ君。いや、あの性格とかは知らないよ、まだ。顔とか見た目です。スタイルとか雰囲気は、はい、うん、あ、ケンジ君よかったですね。お世辞じゃなくですか。お世辞私言わないもん、うん、お世辞言わない。阿波屋先生の次にお世辞言わないんだ私。あら、相当言いませんよこれ。大丈夫です。阿波屋先生は どの方がお好きですか。そうね、松平健さんみたいのいないね。お茶こぼすか。松平健さん好きですか。大好き大好き。こんな感じはいない。いないの。あえて言う、だから あえて言えばね、うん、ねえ、それだな。これ一番その上の端っこ、これ、はい、神田正輝さん。先生、神田正輝さんはね、はい、今若い人が結婚したい男性のナンバーワンですから。あら、お目が高いですね。お目が高い。いや、私は低いの。いや、そんなことない。いや、これですね、いや、じゃあ両方とも松田聖子さんの相手役映画で、そう、両方とも松田聖子さんの相手役だと。今をときめくナンバーワンタレントでございます、両方ともね。はい、どうして小錦なんかあるんだろう。小錦がそれちょっと失礼する。そういうことでございまして、ね、まああの今日、はい、会場の中にも好きなタイプの方いると思いますが、このタイプに神田正輝に俺は似てるんだと思う方、男で俺は似てるぞと思う人いないね。ケンジ君よりは俺はいいぞと思う人、男の子ですよ。おとなしいね、男の子はね。そこのあの瀬古さんみたいな人は、あのあなた似てる似てる。 あなた瀬古さんですか。熊本からいらして何の運動。陸上、やっぱり陸上。さっき外野入ってきました。さっき外野入ってきた。瀬古さんそっくりだろ。ご婚約おめでとうございます。
ねえ、あのこんなので自分が、あ、先生、じゃあまず青谷先生、はい、お好きなタイプの人いますか。もう選んでください。そうですね、割と 2,3 人はちょっと、あの人、どの人、あの黄色いセーター着た、黄色い、あ、上、あ、あなた、あなた、あなた、良かったか悪かったか分かんないけど、ちょっと選ばれました。ちょっと降りてきてください。はい、降りてきてね。先生、良かったですね。ね、綺麗な子が。さあ、突然でございますが、ここでコーナーを変えて、おばさんとデート。一目会ったその日からドライフラワーになることもある。さあ、ごめんなさいね。縁が取ります。パンチでおばさんとデートということでございまして。雪村さん、あちらの縁台にお座りくださいませ。こちらにお座りください。誰？あ、お二人、私たちはもう傍観者でございます。はい、お姉さまです。男の子ならいいんですよ。もう何が何だか分かんないでしょ。そのぐらいです。もう自然に麻酔がかかってる状態ですからね。あ、青谷先生もよかったらあちらに行っていただけますか。はい、すいませんが、はい、さあ、ここでですね、もうこんなにお綺麗だったんですから、はい、大丈夫ですか。あ、お座りになっていただいて、さあ、ここでデートでございます。青谷先生の方から一生懸命、彼を口説いてください。いいですか。で、最後結論はこのハートを上げるか上げないか。うまくいくとこうなります。ダメだと片っ端から上がらない、ね。さあ、これをここ置いておきますからね。僕は先生の代わりやりますんで、はい、お話しください。どうぞ。おいくつ。22です。22、はい、あ、そう、はい、学校は。あ、大学です。今、はい、どこの大学。いえ家じゃない。卒業したわけじゃないでしょ。まだ、あ、まだしてません。何、途中なの。はい、まだ。ああ、途中、はい、どこの段。行っちゃいけないの。いや、行ってよ。いや、あの、いいですよ。そう、はい、でもおっしゃって。恥ずかしいんです。恥ずかしいな、おっしゃって。辛かったらこれで話して。やっぱり、あの若い人はあれでしょ。若い人好きでしょ。いや、そんなことないです。年寄りはダメでしょ。いや、とんでもない話です。年寄りでも程度があるもんね。うるさいな。私ぐらいになるとちょっとね、豊島の女をもっと言ってますからね、はい、ちょうどあなたが、そうですね、孫みたいなもんですからね。あ、そうですか。はい、なんか私に言うことない。なんか言ってよ。ね、お綺麗ですね。とっても 素晴らしいです。何、テレビで見るよりいいですか。美しく。まだステージ見てください。ステージもっと綺麗だから。はい、はい、ということでございまして、ね、さあ、どうなるかでございます。さあ、結論、決心つきましたね。さあ、はい、お好きだったらこれをあげてください。ダメだったらあげなくて結構でございます。先生はどうしますか。そうですね、だって耳打ちしてくださいね。私はやりますけどね。あげましょうか。そうです、耳打ちになってます。さあ、行きましょう。せーの、ドカーン。わー、本気ですか。はい、ということでございます。先生、じゃあ後でこの番組終わり次第のデート2人で行きます。今日彼一人で来たんですか。あ、みんな友達と来ました。友達と来た、はい、横にいた方は彼女じゃないですね。違います。あ、後で彼女がいるとね、困るから、ね、困るんですか。先生、いても取ってしまえばいいんですよ。ね、いたら奪ってしまえば、あるいは奪うものでございます。さあ、後半はどうなるかな。先ほどの彼は早く帰らないように警備の人に今マークしてもらいましたからね、抜けかけは許しません。さあ、続いて泉さんの選んでくださった彼はこの方じゃない、ね、お名前は。芥川です。芥川、芥川、名前もいい。いいわね。それではデートをしてください。どうぞ。芥川、何年あるの。芥川何年。よし人です。はい、素晴らしい名前じゃない。私のね、初恋の人ね、辻義人っていう名前だったの。おっと、義人。あら、名前があの同じだと顔も似んのかしら。ちょっとお茶持ってくれる。はい、すいません。あの、手つないで喋りましょうよね、同性だから。洋服もなんとなく、洋服も合ってますね。うん、いいんじゃない。あの、恋人いる。います。いません。あら、素晴らしいじゃない。いないんですってよ。
私もね、今ちょっとうまくいってないの。ねえ、それで、あの、よしひとくん、あの、年なんて聞いていいかな。19です。19! うわー、ほんといいね、若くて。私いくつだか知ってる？知らない、知らないね。私はね、47なの。でも、例えば、もしかしてね、私がね、よしひとくんと付き合ってって言ったらどうする？47の、あの、おばちゃんに付き合ってって言われたらどうする？ダメって言えって。ダメって言え。あなたはちゃんとお仕事だけやってればいい、はい、そういうふうに言われたらどうする？一応付き合ってみようかなと思う、はい、あの、マジにそう思う、はい、ほんと、勇気あるな。あのね、で、例えばさ、どんなところで、あの、会いたい？会うとすれば。遊園地いいわね、ブランコに乗ったりなんかしてね。うん、ブランコに乗って、違う、ジェットコースターなんかも乗れる？乗れます。乗れる勇気ある、はい、あの、ぐるーっとこう回るやつ、はい、乗れる？ほんと？鏡の間であの、まくってでもありますね。それではお二人の気持ちをいきましょう。もう終わりなの、はい、これを決めてください。はい、はい、せーの、ダーン。ということで、ありがとうございました。これでまたデートがね、決まりましたでございますね。はい、あなたにもライオン製品をお送りしますんでですね、帰りは帰らないで待っているようにお願いします。はい、ライオン製品先ほどの彼もね、受け取ってください。ありがとうございました。はい、お菓子食べない？これ、せっかく食べたんだから食べて。はい、ありがとう。よかったですね。なんだか、服も合ってましたね、雪村さん。そうなのよ、ああいうグレーと黒でね、渋く。相談してきたの？いや、相談する相談してきたんじゃないですか。今ぴったりあったんですよ。本当に嘘じゃないのよ、初恋の人が吉人くんって。吉人くんですか、うん、いや、今日はでもお二人ともあの、どうですか、お相手にはご満足ですか？ね、満足です。可愛いですね。あ、可愛いですか、ちょうど私、孫がないもんですから、お孫さんのような気持ち。じゃあもう今日おねだりしてください。もう何でも買ってくれそうですからね。もうお洋服とかスーツかバッと買っていただきましょう。そういうことでございましてですね、とんでもないコーナーになってしまいました。おばさんとデート、これで新たに来るお客さんの男性が減るんじゃないかと思います。皆さんこれに懲りずに新たの方に来ていただきたいと思います。おばさんはこの二人だけじゃございませんからね。ということで、若い頃は美しかったということでございますが、本当に若い頃は美しかったわけでございまして、今もとてもデートなんかでもやっぱりお話がお上手ですね。そう、ほとんどリードしております。慣れて、男の子頑張りましょう。